芸術館の公演お疲れ様でした。はい、ありがとうございました。お疲れ様でございました。なんとか無事終わりましたね。そうですね、無事に。今の感想はどうでしょうか。まあ最高に良かったんじゃないでしょうか。どうですか。この公演も2回あったと思うんですけども、はい、どんな評価なんでしょうか、今回。まあ、あのホール自体は全然こちらの方が新しいホールなんで、いろんな機能が整備されてるっていうこと、だいぶ違いますよね。ただやっぱり小諸は小諸の良さがあるし、芸術館は芸術館のまた良さがあったっていうことで、それぞれの舞台でそれぞれの良さをちゃんと発揮できてるのではないかなと思います。まあ長い間まあアクシデントもあった中でようやくまあこぎつけたということだと思うんですけども、この辺はどうでしょうか。はい、もうやっぱりこれだけ長い時間かけてきたんで、思い出もたくさんありますし、まあ本当にそういう意味ではみんなもよくここまで頑張ってくれたなっていうこともあって、それぞれのしっかりとこう自分の目標に到達できたんではないのかなと、こういう舞台だったんだなというふうに思います。もし声をかけるとしたら何てかけますか。ああ、本当にご苦労様、お疲れ様でした。この思い出大切にしながら、どんな困難なことがあってもしっかりと乗り越えていきましょうねって、こういう言葉をかけたいですね。まさに公演の中にも、まあ、一ついろんなこう人生のヒントがあったと思うんですけども、はいはい、本当にそうですね。特に子どもたちはまだまだ長い人生なんで、本当にいろんなことがあると思うんですけど、どんな困難なことがあってもしっかりとそれを乗り越えていく一人一人に、まあ、なってもらいたいなと、これだけです。先生としては今後どんな感じでしょうか。まあ、表現をしたりとか、こういった舞台を作っていくっていうことは、まあ皆さんが嫌だって言わない限りはやり続けていきたいと思うんで、次はまたどんな題材でどんな作品を作っていくことにか分かんないんですけどもね、まあ、しっかりとまたそういった時にみんなと出会いたいなと思っております。ぜひ頑張っていただきたいと思います。はい、ありがとうございました。今日はお疲れ様でした。ありがとうございました。こんにちは、長野インターネット所属です。はい、こんにちは。お疲れ様です。ありがとうございます。今日、芸術館で終わりましたけども、はい、今の感想をお願いします。あ、そうですね、なんか思ったよりも皆さんいろんな方に大勢聞きに来ていただいてて、はい、すごい感動していただいたんだなって、こう挨拶してる時によく感じました。はい、どうですか、セリフとかちゃんと言えたんでしょうか。あ、そうですね、自分でできることはこの、小諸公演あって長野公演最後だったんですけど、はいはいはい、ここに本番に持ってこれたかなと思います。はい、全然間違いないで行きました。あ、そちょっと悔い残るところはあるんですけど、はい、でも今日って全部出し切れたかなと思います。はい、小諸公演もあったと思うんですけども、うん、はい、そしてそちらで2回、そちらで1回ということで、はい、3回目の正直でどうだったんでしょうか、その辺は自分の中では。あ、3回ですか、はい、そうですね、まあ、なんか来ていただいた方にいろいろお言葉かけていただいて、すごい良かったよって伝わったのが一番良かったかなと思います。はい、これを機会に今後どんな予定でしょうか。あ、そうですね、レイさんのバタバタしてたので一回これでちょっとお休みに入ろうかなと思いますけど、はい、まあ、一番辛かったことは何かあったんですか。辛かったこと、あ、そうですね、やっぱ昨の公演が台風で延期になったことですかね。で、無事にでも2月会場もいろんな方の協力でこう開けていただいて3回無事終えることができたので良かったかなと思います。お客様いっぱい来てましたね。そうですね、ありがたいですね。地元の人だけじゃなくても小諸の方も結構来たんですか。です。あ、どうだろう、長野市でやったのでね、はい、長野市の方が多いんじゃないかなと思いますけど、元々長野市ということで、うん、主人公さんの出身校の方も来てたんですかね、みたいですね。はい、長野の西高でいいんでしょうかね。はい、そうです。そうですか。はい、じゃあ、またストレスにしてこれからの希望に頑張ってください。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。はい、もう誰にもありがとうございます。あまりアップに取らないでください。はい、逃げる逃げる。じゃあ、こんにちは、長野インターネット所属です。こんにちは。憧れの芸術さんで、まあ、無事公演終わりました。すべて終わったと思うんですけども、今の感想をお願いします。そうですね、舞台に立って舞台の上からお越しくださったお客様お一人お一人に感謝と愛を伝えたいっていう思いだけで30年突っ走ってきましたけれども、その集大成がこの長野市の芸術館主ホールというところで経験させていただいて本当に嬉しく思っています。はい、まあ、遠くから今友達がいっぱい駆けつけてくれたんでしょうかね。
そうですね、あの今回は本当に皆さん協力していただいて、はい、多分70名ぐらいは、うん、はい、応援団が、うん、聞いてくれてたので、すごいですね、はい、みんな東京の方ですかとか言って、あ、そんなことないですよ、あ、うん、まあ、チケット販売も大変だったんじゃないですか。そうですね、完全アウェイだったので、はい、長野、出演者の中で長野在住は3名しかおりませんし、うち2人は客演の方でしたので頼るわけにもいかず、でもみんなで協力し合ってね、でもなんか責任も感じて勝手に頑張りました。まあ、まあ、練習も含めて長丁場だったと思うんですけども、大変お疲れになったんじゃないでしょうか。あ、もうヘトヘトです、帰って寝ます。はい、今後どんな風に。いや、もうこれで私卒業と決めておりますので、うん、じゃあ最後のコメントですか。そうです、そうです、なのであの、はい、思いもひとしお、はい、頑張りました。じゃあ次の目標は何でしょうか。子供たちを育てる、うん、あとはおじいちゃんおばあちゃんに生きる夢を持っていただけるような、うんうん、私の得意なことを生かして、何かそういうことに携われたらいいなと思います。まさに今日の講演の内容にも移行するようなところもあるんじゃないでしょうか。うん、ですかね。そうですね、あの女性として胸を張って、うん、あの生きていけるように、うんうん、これからもたくさんの方にキーバーちゃんのように愛を撒き散らしていけたらと思います。なかなか細かい演技をされてたんじゃないかなと思います。あ、そうですか、ありがとうございます。セリフがなくて表現だけでこうスポットライトを浴びてこう去っていくような場面もありましたよね。あの見逃さずに見ていただけて嬉しいです、ありがとうございます。でも何なんだろうとか思いながら、ありがとうございます。いい演技をされたんじゃないかなと、はい、ありがとうございます。本当に、うん、嬉しかったです。芝居歴かなり長いかと思うんですけど、まあ、これ悔いはないですかね。そうですね、まあ一段落ということで達成感は味わわせていただきました。じゃあ次の目標に向かって、はい、ぜひ頑張ってください。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、すいません、ありがとうございました。ごめんなさい。ありがとうございます。